はい、12月2日です。今回は、宇宙の、隠されたいろいろな秘密ということです。1、はい、321ベーさん、あれ1ベとか言うとね、アップロードっていうか YouTube アップロードがものすごく遅れるんですよね。数字が違うっちゅうわけですよ。本当の数字っちゅうのは違うっちゅうんですよね。何が違うかよくわからないんだけど。んで、私考えたんですけど、そういえば十進法っちゅうのは間違ってるんじゃないかって思ったんですよね。んで、まあ、昔も考えたことあるんだけど、九進法っちゅうの、要するに1から9までで10がないんですよね。数独やると1から9までの数字がだと枠の中にピタリとはまってから、その展開というかね、それがすごくやりやすいんですよね。それでネットで調べたら、佐野敏夫さんっていうのが宇宙は九進法でできているとかいうのをやっぱ昔から唱えてるみたいです。で、彼のなんか文章の一部ですけど、数は9がその本質であるが、陰陽の両極に分かれ、十合の上、重なり合った上ね、絶えず変化する。かごめ歌に言う、後ろの正面だれの後ろの正面とは、加算すれば9になる数のことである。かごの中の鳥とは、九進法の数理であり、八田の鏡である。よくわからないけど、まあ、そんなふうに、その日本の古神道というか、そういうのは九進法で考えられてるっていうわけです。それから、まあ、話はあれですけど、何でしたっけ、周期律表、酸素、水素とかね、リチウムとかあるじゃないですか。あれもね、違うっちゅうんですよね。隠されているっちゅうか、嘘になってるっちゅうんですよね。要するに元素がね。元素のあれは嘘だし、数字が嘘だしさ、歴史は嘘だし、全部ね、その嘘に塗り固められているんですよね。それはその、あれ、サーチだっけ？あ、シーカーレプ？レプっていうのはレプテリアンですけど、それが全部ね、ごまかしてっていうかね、人間をの知性をごまかしてきたわけですよね。なんでそんなことをするかって、やっぱり覚醒されると一番怖いんですよね。だから、いつまでも人間は羊のように追い立てられて、考えることを許されないというか、そういう存在であってほしいわけですよ。覚醒されることが彼らにとっては一番嫌なことだったんじゃないかと思います。ちょっとあれですけど、失礼します。ありがとうございました。